5号戦車パンサー。第二次世界大戦中のドイツ戦車の中で攻撃力、防御力、機動力などあらゆる面を総合して最も優れた戦車というのがこのパンサー中戦車です。1941年夏、無敵のドイツ陸軍はついにソビエト連邦に侵入。バルバロッサ作戦である。ドイツ戦車は初めて T-34、カーバイ1などソビエトの誇る新鋭戦車に出会うことになりました。しかし、当時のドイツの主力戦車3号や4号戦車では、強力な性能を持つ T-34 やカーバイ1に対抗できないことが明らかとなったのです。このため、これらソビエト戦車を上回る性能を持つ新しい主力戦車として開発を始められたのが5号戦車パンサーでした。パンサー中戦車 G 型です。パンサー戦車にはね、一番最初の生産型の D 型、A 型、G 型、ね、とあって、その最終量産型の G 型です。まあ、他にもね、パンサー2とか S 型なんていうのもあるんだけども、この2と S 型は量産されてないので、この G 型こそが最終生産型の最強のパンサーということになりますね。はい、まあこのパンサー、迷彩塗装したんですけどもね、紙でできてます、実は。紙製パンサー中戦車。いろいろとね、ギミックがあるんですよ、これ。まずね、リモコンなんだね、これね。バックします。前進、いわゆる進軍リモコン、アクションってやつですね。前後にしか動かないってやつですね。左右には行きませんね。要はそういうリモコン戦車なんですが、まあ、ほとんど、ほぼほぼ、紙です。まあ、ここの部分の銃と男とかは木。あと、まあ、キャタピラのこの軸ね、こんなんも、は木でできてますが、まあ、キャタピラも一枚一枚、これ実は紙で貼り合わせて作ったものなので、まあ、全部紙ですよね。リモコンタンク。まあ、縮尺で言うと31分の1ぐらい、約3の戦車ですね。だからタミヤの35分の1よりもちょっとだけ大きいかな。で、他にもいろいろギミック、まあリモコンもあるんですけどもね、それだけじゃなくて、大きく分けて、まあ7台ギミックがついてます。7台ギミックなんだろうねっていう、まあ、まあ砲塔が旋回しますね。360度、365じゃないよ、360度。まあこれはギミックのうちに入れてません。はい、まず一つはね、キューポラですが開きます。キューポラもね、こういう形でスライド式で開きます。パンサー戦車の G 型はこういう開き方ですね。スライドこうやってこう横に開きます。真上にパカッて開かないので、こういう開き方ですね。まあ、他にもハッチは5箇所開きます。まずここでしょ。で、次に後ろの脱出ハッチね。この脱出ハッチもこんな感じで、こういう、なんていうのかな、独特の開き方のね、パンサー戦車って。スライドでもないし、パカッと開く観音開きでもないし、で、同じ開き方ですね、実写の本物のパンサー戦車と。っていう、こういう開き方がします。締め、開くって感じですね。次にですね、こっちのハッチですね。こっちがね、無線紙のハッチですね。無線紙のハッチも開きます。で、こっちが操縦士のハッチですね。こっちも開きます。ね、でですね、これでまあ4つですが、最後に5つ目のハッチがね、あるんですがね、これがどこかっていうとですね、エンジン点検ハッチですね。ここですよ。エンジン点検ハッチ、ここが開けると、ほら、ここが開くんですね。まあ、本物のパンサーは、ここにエンジンが入ってるんですけど、なかなか空っぽです。模型なんでね。まあ、これが5つのハッチが開きました。で、それだけじゃなくてですね、ここにね、方針をね、この固定する、トラベリングなんとか、名前忘れた。これがね、可動式なんですよ。これ、わかりにくいかな。ここにね、あるでしょう。これがね、
稼働するんです。立ち上がるんだね、ピコってね。でここに砲身を乗っける。まあパンサー戦車っていうのは砲塔が長いので、こう動いてる時にね、あの砲身がこうぶれて、中のなんていうの機械がこう狂うんだよね。でそれを防ぐためにこう遠距離を移動するときはこういう感じでね、こういうのがついてるわけですよ。砲塔が長いの、要は動くとこう砲身がグラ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 するのを防ぐためのものですね。普通に戦っているときはこんなつけませんけどっていう、これがまあ機能5つね。で最後にですね、これかな、ここのね、なんていうの、ワイヤー、牽引ワイヤーってあるじゃないですか、戦車にここによくついてますよね。これこれですよね。あの戦車があのエンジントラブルの時にあの引っ張るやつですよ。でこれね外れるんですわ。こんな感じでね、これね外してですね、でこうほら外せるんですね、このエンジン。これはねタコ糸でできてるんですよ。タコ糸を3本寄り合わせて作ったんですね。だから本当に簡単に、ただまあ糸ですね、ワイヤーは黒く染めたので、本物はあの鋼鉄製のワイヤーを寄り合わせてるんですけど、自分のはこれ糸ですわ。まあこうやってこう外せるって、あんまりプラモでこういう外せるのってないですよね。普通はこうなんていうの、このくっついたもののままですよね。まあそんな感じで外せますっていうことですね。じゃあちょっと、まあ、実験、他の戦車でこう牽引がでしてみましょうね。紙製パンサーと紙製前に作ったタイガーですね。でこの戦車にこの牽引をしてみようと思います。牽引って何かというと、まあ、ワイヤーで引っ張ることですけどもね、簡単に言うとですね、まあどっちでもいいかな、こういうタイガー、まあタイガー戦車なんかはこうエンジンがよく止まりましたから、パンサーもそうなんですが、重いからね、エンジントラブルでよくそのままエンジンが止まってみたいなことが起こるわけですね。戦場でそれをやるとね、もったいないからこう引っ張ったんですね。まあ普通はだいたい何だろう、18トントラックを3台連結してあの運んだっていうふうに書いてますけど、戦車同士でこう引っ張るとね、戦車のエンジンがやられてしまう可能性が高いので、あまりそういうことはさせなかったらしいんですけども、まあどうしようもない場合はやったらしいですね。まあパンサー戦車でタイガー戦車を引っ張るというのをちょっとやってみようと思います。どっかなかなかつかんな。一応このフックも可動式なんでね、ここにこう戦車ってこうフックがついてるじゃないですか。これってそもそもそういう、なんていうのかな、エンジントラブルの時に牽引用なんですよね、こういうのって実は。で、それを再現して遊ぶことのできるプラもなんか、まあほぼないですよね。で、紙製のおもちゃを自分で作ってみてですね、まあ、プラモじゃなくて紙模型。紙モデルなので、自分は紙模型になります。バラモじゃなくて紙もですね。さあ、行くぞ。モーターのパワーがね、弱いんでちょっと心配なんだよね。あの、あ、はい、動くかな。正直ね、あの、そんなにね、モーターのパワーに余裕がないので、マックスな。お、あ、全然動く。あかんね、やっぱりパワーが足りんな。うん、あの、引っ張れない。バックはするな。えい、無理だね。あの結論動かない。ということでした。パンサー戦車をね作ろうと思ってね、あの調べてたわけなんですけどもね、あのパンサー戦車にはね D A G S。パンタ2、まあいろいろあるんですけど、どれが一番いいかなと思ってね、調べてたら、一番まあ量産型で最終生産型は G 型なんで、G 型が一番強い、まあ改良されてるからね。ということで、まあ G 型にしたわけなんですけども、その時にですね、パンサー O 型っていうのが出てきたんですね。え、O 型？パンサー自体に O 型なんかあんの？と思って、こう、よーく見てみたらですね、
パンサー尾形っていうYouTube 芸人が出てきたんですよね。大型じゃなくて大型じゃねえかっていうね、まあそういうことなんですけども、はい。でね、まあそれはどうでもいいんですが、猫の戦車兵を作ったんですよ。まあ、何かっていうとこうね、ちょっとここでハッチを開けてですね、ここにですね、にゃんこの戦車兵がいるんですね。このにゃんこの戦車兵をですね、ここに乗っけると。にゃんこパンサー戦車、ね、でこっちにタイガーにですね、この猫の戦車兵をですね乗っけると、にゃんこタイガーナチスドイツじゃなくてニャチスドイツ軍です。にゃんこパンサー戦車で、にゃんこタイガー戦車、これねゴム道具で走るんですよっていうね、まあそれだけのことなんですよね。にゃんこパンサーの、にゃんこパンサー中佐で、にゃんこタイガー中佐という、まあそういうことです。どういうことやねんっていう話です。ちょっとちょっと見てみましょう。2台ありま、入れますね。そもそも戦車を作る発端は、このタミヤの昔のリモコンボックスセットとギアセットを見つけたことから始まりました。40年以上前のものですね。もう今は製造中止のものです。さらに40年以上前のもののマブチモーターも手に入れました。これで作ってみました。紙と木でリモコン戦車を手作りしたのですが、これがまともに走らない。しばらく走らせていると、ケタビラが外れてしまいます。さらに、まっすぐ走ることができません。勝手に左右にぶれます。そこで100円均一ショップに来てリモコンカーを買ってきました。このリモコンを無理やり戦車の下に取り付けてリモコンを戦車にしようと思いました。まあ戦車じゃありませんね、それは。ただのリモコンカーです。
リモコンカーを戦車に取り付けてみました。当然動きます。名付けてインチキタンク。戦車じゃなくて車です。当然タミヤのリモコンボックスとギアは余ってしまいました。これはまた今度別に使ってみたいと思います。当初の目的と完全に変わってしまいました。こうしてついにパンサー戦士が完成した。これはまだ色を塗る前の状態。この後迷彩塗装をします。坂を越える投範能力テスト、結構苦しいんです。もう無理のようですね。坂を低くしてみました。これならどうでしょうか。おお、これだ。無理。無理ですね。無理。最後に1分半パーサー戦車を移して終わりにしようと思います。完成して色を塗った迷彩塗装のパンサー G型戦車です。